TBS ラジオパンサー向井のフラットメッセージテーマ、私の幼なじみということでたくさんいただきました、はい。茨城県のラジオネームフラダンスの犬さんからです。私の幼なじみ H ちゃんは高校教師です、H ちゃんが高校教師になった時、いつか私の子供の担任になったら面白いねなんて話していたのですが、それが現実になりました。うちの子は少しやんちゃで、学校から家に電話がかかってきたり、親が学校に呼ばれることもあります、その時 H ちゃんと話すのですが、 H ちゃんも昔はやんちゃだったの